ワンサムブサイクはーい、ワンサムブサイク始まりました、ワンサムブサイク聞き覚えないですか、このワンサムブサイクっていうこのワードを聞いて。まあでもブサイクっていろんな人いるかね。そこの本物のブサイクじゃないな。あるやん、超有名な超有名なナムザイクっていうやつ。あれを真似ではありません、パロディ企画です。今日せっかくね、7人のワンハンサム、ハンサムってついてるメンバーがいるんですから、一番ブサイクを決めてやろうじゃないかっていう企画になります。見ることないじゃん、その女性への対応とかね、そういうところを考えて、女性一人、架空のサムコというものを用意して、今回はおうちデートっていう設定で、皆さんには動画を撮っていただいたと思うので、全然その動画見てバンバンディスのガヤとかも全然入れていいよ。はい、っていう感じなので、もう早速一人目からもう見ていきますか。はい、よいしょ。おうちデート彼女への対応2位はババヤンガ。しゃあ早速やっていこうか。桃鉄100年私だ。こんぐらい時間ある時じゃないとね、できないから。ごめんね、付き合わせちゃって。やっていこうか早速。桃鉄きた、イエローカードマスきた。剛速球カードいただきました。いいねー、サムコのリニアカード割っちゃおうかしら。ガチャオイチウバイツでーす。ウバイツ、お昼ですからね。どっちがいい。いや、ラーメンラーメン、海苔醤油ラーメン、どっち好き。どっちでもいい。あ、どっちでもいい、どっちでもいい。じゃあね、じゃあ僕こってり好きだから、じゃあサムコの方醤油にしようかな。じゃあいただきます。なっけーな。よっしゃ、お待たせ。よっしゃ。え、ちなみにサムコさ、なんか行ってみたい場所とかあんの。なんか、あ、札幌。あ、札幌いいよね。この大学生の時にね、一回行ってね、めっちゃ良かった。ご飯も美味しかったしね。実はサプライズがございます。札幌までの飛行機取っちゃいました。おー、ゴールデンウィーク札幌行こうか。というわけでまだ19時、もう100年行けるよね。よし。いや、終わった終わったよ。素晴らしい、入れて終わったやん。そのサプライズで、その北海道にサムコちゃんが行きたいって言ってて、それでもうなんかサプライズって言って、スマホでもう撮ってますみたいな。ポイント高いです。おー、これはいい、これいいポイントだ。分かってる、分かってる、分かってる、分かってる。おうちデートの彼女への対応3位は間口優勢。どういうこと。あ、優勢ちゃんや。何してんの、何してんの、何してんの、気づくらしてんの。気づく、猿かい、猫や。うん、気が折れ、気が折れ。なんでもないもん。だって僕のそばから離れたんだもん。あー、分かった。これ許せる人あんまりいない。切って。冷めるご飯、冷めるご飯。そういう系か、すごいっす。そういう系か、あざとい系男子や。これはもうパッと見、感覚バグってるバカっぷりやな、これ。おうちデートで考えると、やっぱこう、イチャイチャできるんがいいよね。あ、そうだね。あ、そう、その点は確かに違う。確かに、おうちってものを一番活かしてる。でもなんか、不覚にもちょっとこう、キュンときたな。まあ、そう、よかったね。いいよね。おうちデートの彼女への対応、4位は森大地。おお、撮ってんなぁ。あら、うん、油だ。あら、あら、つけてへんやん。いつもの大丈夫じゃん。いつもの大丈夫これ優勢意識してますね。サンゴか。なに、お汁粉食べるの。いいよ、言うとて。うん、何、中、ハグ、うん、どっちもしてあげるね。ちょっとアンガールズさんと田中さんだけど、ちょっとが、もう帰るとこで。帰ってる。実は森大地、バチバチ準備しておりました。でね、今日は。朝から晩まで、なんで仁王立ちやん。ヘッドから降りるよ。サンゴ、
準備はできてるか。おお。まだまだ俺たち一緒にデートする気があるのか。おお。ベッド乗ってこの高さ。よし。その気持ちはよく伝わった。早速ですが、今からね、海沿いのドライブデートから始まりますので、早速。落ちてっちゃうやん。お前行きましょう。行くぞ。全く落ちちゃう。寝坊したって見せかけてさりといてあげるっていう。まあでもお家デートはしてませんよ。確かにそれは俺も今見て反省してる。最初のね LINE の下りはめちゃめちゃいいと思う。めっちゃ良かった。上げた分落ち度がすごかったけど。落差がちょっと。お家デートの彼女への対応合意は細野涼が。はあ、明日デートどこ行くか。俺のおすすめはね、だけどブルジュハリファとか、うん、夜はやっぱりナイトクルージングでしょ。まあね、全然ね、もう普通にあそこら辺とか安いから全然一緒に行こうよ。ご飯食べてワインとかね一緒に飲んで、やっぱりもう最高だよね。なんか欲しいものある？ダイヤ。あー、ダイヤか。え、そんなんでいいの？オッケー、分かった。じゃあ明日俺のフェラーリでドライブがてりゃ一緒に買いに行くか。まあバギーとか行ったらね絶対いいものあるから。よし、じゃあ決定、それで行こう。はい、いいね。おーい、いい、おい、めっちゃいい。さっきの真逆の金銭面バグってるかこれ。めっちゃいい。いろんな方々がこうフェラーリに乗ってかっこいいなみたいな、あれじゃないですか。女の子、あ、かっこいいから乗ってる、あ、じゃあ行くみたいな、うん、それはちょっとこう、いや、実現してる彼氏。なるほどね。こう、ちょっと育ちの悪さ。いや、なんかこう、ちょっとこうやってやってかっこいいっしょみたいな。の割に片言でなんかワード出すとき上向き予言さ。なんかあんま慣れてないよ。頑張ってるやろなみたいな。見抜かれる。おうちデートの彼女への対応6位は山田敦貴。最高になる。確かに。お、ありがとう。ちょうど腹減ってたんよ。うまそうやん。何もないけど。いただきます。そういうのや、そういうのや。スプーン無駄にギラギラしてる。あー、美味しい。さすがサムコ、あ、買ってるな。いいよ。やっぱな、サムコのそういうところ好きやねん、マジで。好きやし。これどう作ったん？カレー。カレー、カレー、カレー。さっき携帯見てたらさ、俺そういえばサムコの写真あんまないなと思って。撮らせてよ。なんかこれ、サムコが食べてるところとか撮りたいからさ、これ食べて、食べて。あ、いいです。おそり写真撮るから。ちょっと待って、作ってくれたんちゃう？ほらほら、食べて食べて。はーい。おー、いいじゃん、いいじゃん。はい、食べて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 。はい、にっこり。いいじゃん、いいじゃん。はい、食べて。はい、にっこり。あー、いいね。はい、食べて。はい、にっこり。あー、いいね、いいね。お、そういうとこすっきゃねん、ほんま。すっきゃねん。うん。食べて。はい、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 にっこり。はい、にっこりこう。はい、にっこりこう。サムコ笑って。食べて。笑って。はーい、食べて。笑って。いいじゃん。増えた、増えた。これ SNS 乗っけていい？ダメやわ！ダメやわ！いいね！ダメやわ！いいおうちデートだ！どうだよ！どうだよ！こういうの、すっきゃねんな。いや、やめろ！パワーワードみたいな、やめろ！うわ！なんか、最初まあかっこいい感じのね、やっぱいい彼氏やなみたいな。途中からもう黒のタートルネック着といてさ、本当のサイコパスみたいな。なんか目ギラギラで、すっきゃねん、すっきゃねんみたいな、ワワワみたいな。手料理を食べるっていうシーンちょっと欲しいなと思って。で、まあなんか、そういう感じっすよ。それでしかないやん。マネ勝負やな。マネ、お、ほんとマネ勝負。そうだよ。お、実際2人の。よし。おうちデートの彼女への対応、1位は佐藤龍馬。まあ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 。これでいいと。エロいな。昼やろ。仕事だった。夜。え、これもう食べちゃっていいから。
ですか。え、今日泊まってくの。あ、決めてない。明日は。あ、じゃあ泊まってけば。俺も明日なんもないし、今日は映画とか見てお酒飲もう。食べよ。ちょっと照れてる。ちょっといいですか。最後照れてフフって笑うのちょっと良くないですか。うわ、いいなぁ、キモいいなぁ。ずい、ここ見て、ここ。心臓が高鳴ってるもん。これいいや。どうやめて。なんかもう普段な感じを出して、まあおうちデートなんてゆっくりしたいなと思って、こんな感じの。いや、めっちゃいいですね。王道ですね。第7位は千葉レイヤさんでした。お、おかえり。お、髪の毛切ってきたの。髪も染めたね。めっちゃいいじゃん。でも俺さ、黒髪のサムコが一番好きだったんだけどな。金髪になったか。いやでもな、その髪型と髪色俺はあんま好きじゃないんだよ。でもそういうサムコの顔が好きだから、なんでも OK。 OK、 愛してるよ、バイバイ。